さんこんにちは。ワールドラバーマーケットのグッチです。今日はですね、皆さんスマッシュの打ち方をやります。で、今日はですね、このスマッシュやっぱ試合中スマッシュミスるとすごい悔しくないですか？せっかくいいサーブ出して浮いた、聞いて浮いた、でその時ミスる、これ一番負けた時めっちゃもったいない。最後のゴールをミスる、今までの努力、サーブ練習一生懸命頑張った、レシーブ練習一生懸命頑張った、ラリー練習一生懸命頑張った、でゴールですよね。スマッシュは効いた後のゴール、サーブが効いた、ドライブが効いた、レシーブが効いた、で浮いた時にそこで打った時にゴールをミスる、これはもう一番辛い。でこのゴールがちゃんと入らないと試合では勝てません。浅い球が来た時はどうやって打てばいい、深い球が来た時はどうすればいい、高い球が来た時はどうすればいいとか、あとは回転が入ってる浮いてきた球を打った時ミスるとか、そういった時にスマッシュが確実に入る方法をやります。スマッシュが入りやすいラケットの面作りなんですけど、少しいつもよりも気持ちラケット面をちょっとだけ開け気味にして、面を少し開け気味で固定して、でバウンドの一番高いところですね、バウンドの頂点で叩くっていう風にやるとスマッシュができるようになります。まずこれができないと安定しません。ラケットの面を垂直だとちょっとやりすぎです。でもドライブ、皆さんラケットの面かぶす、これドライブの面、これでスマッシュ打つとこすっちゃって落ちちゃう。しかもスマッシュ弾けない。でも少しだけ開ける、少しだけ開け気味にして固定でバウンドして一番高いところで打つと、音が今パキンって言いました、強い音が簡単、ゆっくりなスイングでも弾けるようになります。バウンドが速すぎるとネットミス、バウンドが落ちすぎてもダメ、一番高いところで基本的にはやってもらう。そうするとこれだけで安定度全然違います。で次は力の入りやすいポイントを探すということが大事でして、スマッシュが一番力がこうやって一番力がポンって伝わる、いい音が鳴る、それは体の斜め前が一番力が伝えやすいです。遠すぎても伝わらない、近すぎても伝わらない、速すぎても伝わらない、後ろすぎても難しい。じゃあ、体の斜め前で打つようにすると音いいですよね。体の斜めが一番力が伝わるっていうこと、これがスマッシュするときに一番安定しやすいです。スマッシュ打つときはですね、ボールがやっぱ低いときをスマッシュするよりもちょっと高めに打ったりするときとか、もっと高いときを打つときが結構多いので、ポイントがボールの高さに合わせてラケットを引くようにすると非常に安定したスマッシュができます。要するにボールが高く浮いてきたら高め、高く浮いてきたら高めの位置からいってもらう。高い位置だと高め、高い位置だと高めで、低い位置だとラケットを低い位置から出すといいですよね。バウンドが高い位置なら高めで、バウンドが低いなら低いところから、バウンドが高い位置なら高めで、バウンドが低いなら低いところから。でスマッシュを成功しやすいのはこう手で引くの、手で打つとこうやってやっぱミス、手で力いっぱいこうやってやると入らないので、どちらかというとラケットからこう引かない、体から引くようにする、体からこう体をこうやって引くようにするとラケットが勝手にそれでそんなに動かさなくてもこうやって動きます。でそれでスマッシュ、ほらこうやってやって、これはダメですよね。じゃなくて体で引いて、体で引けばこうやって十分威力出ます。振りが小さくてもスイングが私遅くても体で引けば、そうすると安定度もあるし、連打もする、スマッシュの連打ができるようになりますね。ラケットから引かず、ラケットから引くんじゃなくて体で引いて打つような意識でやることがスマッシュは大事です。スマッシュは腕はとにかくコンパクトな振りでやることが大事になります。大きくこうやるとタイミングがやっぱこう合わせづらいんですよね。いろんなとこ来るんで合わせづらい。でも
コンパクトに、イメージには顔の横ですね。顔の横まで引いて、そこからスマッシュ。手で思いっきり引くっていうよりか、体で引いて、で顔の横まで引いて、でそうするとそういうふうにやればいろんなところにこうずれた時も、こうやっていろんなところにずれてきた時も、この手前の来たボールもこうやって調整してミスなく打つことができます。ついついやりがち、スマッシュするときにラケットヘッドが下がっている方はいつまでたってもポンって弾けない。ヘッドを下げながら打っちゃうと、下げないようにちょっとヘッドをちょっと起こし気味にやった方がこうやっていい球ができるようになります。体重移動なんですけど、イメージ的には右から左という感じで、体のこの右足から左足という感じでやると成功しやすいです。右から左、これ足ない状態だとやっぱこうやってチャンスボールのミスって大体こう足が動いてないことが一番の原因なんで、この右足から左に体重移動しながら打って、右足から左に引くときにラケットをこう体で引くときに右足になるんです。右に乗って当たる瞬間に左に行くって感じですね。右から左で踏み込む、右から左で踏み込む。実はうまくいく人といかない人の差は、この右足のスマッシュの大事な使い方なんですけど、右から左に踏み込んだ時に左足踏み込むじゃないですか。でこの時に右足が少し右足がこうやってついてくる人はスマッシュ打てます。感覚的にスマッシュ打てます。右が左についてくる人はスマッシュ打てます。これは右足がついてこない、左に打って、右から左に打って流れちゃう、右から左に打って戻れないんですよね。でも右から左に行った時に右足がこう一緒についてくる、こういう感じですね。右から左、こういう感じ、ほらこの一歩出してこうですね。右から左に蹴って、ほら右蹴ってこうってやると状態がすごい安定してるのでスマッシュがめっちゃ入る。インパクトの音ですね。ここスマッシュのこの音ですね。パキン、これちょっとダメですよね。これ個性点、この音ですよね。パン、ビンタ、もうビンタするイメージですね。この音これダメ、濁ってる。なのでビンタしますよ。いい音。でスマッシュを成功させる意外なポイントが、ミソなのが左手フリーハンドを使うとスマッシュが安定したよりよく出たりします。イメージ的には左手をこうやってちょっと沿わせながらスマッシュするときに何もないとこう流れちゃうので、ないとこうぐらっと体流れちゃうので軸ずれちゃいます。体幹しっかり、背骨しっかりビッと残さないとスマッシュ入らないので、なので左手をちょっとこう一緒にこう沿わせながら打つこと、そうするとほら状態安定して、ラケットも比較的結構上から出たり、ラケットの出方も安定した、こう合わせるようなこうやってスマッシュとかこうやって、そうですね、こうやって非常に安定したスマッシュができるようになります。であとはこの時にもう一つ威力がどうしても出せない人は、スマッシュする時にこうですね、こうやって左手と右手を交差させるように打つと、そうすると力が伝わりやすかったりします。これは人によって違います。正直なところ、この手をこう左手沿わせた方がいい方もいれば、これちょっとこうやって打った方が力が伝わる方ですね。なのでうまく自分に合ったものをですね、私は左手沿わせた方がいいから安定するからやるんですけど、こうやってやれば両手の勢いガッと使えるんでパンとはなりやすいですね。左手沿わせた方が
ボールを追えるので、ちゃんとこうやって低いところ高いところいろんなところ手前とか左立った方が追えるので足も入るので、なので最終的にはこっちに行った方がいいのかなと思います。サーブがいいサーブ効いて急にピッと浮いたりとか、あとはつっつきしててピューって浮いたりとか、ラリーしてて急にポンと上がったりとか、こう急に浮いてきたボールはどうしたらいいかってことなんですけど、サーブ効いて浮いた、急いじゃうんですよね。浮いたから急げじゃなくて、皆さん浮いた時ほど落ち着いてください。時間があるんですよ。逆に浮いたからついついこれチャンス、急がなきゃ急げで突っ込むから、こう低いところで早いタイミングで上からこう突っ込んじゃうから、一番入らない形ですね。上から早いタイミングでこんなん入らないですよ、スマッシュ。でも入るスマッシュってどれかって、これじゃ軌道入らないですよね。スマッシュってまっすぐ飛ぶ軌道なので、ここじゃ 50% も入らない。でも落ち着いてください。頂点まで待てば、ほらここら辺とかここら辺ぐらい、大体はここら辺とかなんで、そうするとここら辺だとスマッシュの軌道入りますよね。ここだとここじゃ入らないですよね、落ちる。でもここだとほら入りますよね、多少振りがちょっとおかしくてもなので大事なのは浮いた時ほど待ってください。浮いた時ほど時間あるんですよ。逆にパパ浮いた時間ある。だから時間ある時ほど頂点まで待って打つ。グー、頂点まで待ってパンって打ってもらう。でその時に足をちゃんと運ぶ。時間あるんでこうやって急がないでください。時間あるんで足運んで打つ。オッケー。これ時間あるから落ち着いて足運んで、頂点でってやれば、こうやってそんな力入れなくても点数になりますし、ミスもない、戻れる。最高スマッシュが確実に入ります。で今度は上げ方なんですけど、こう速いピッチでパッパッパッパってやってて急に浮く。でこの時浮いた時に急に浮いたから急いでこう速さでやっているから、そのまま浮いてきてもそのまま突っ込んじゃう勢い。これダメです。浮いた時ほどやっぱりどれだけ頂点まで落ち着いて待てるかが、スマッシュの成功率に関わります。ポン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 、落ち着け落ち着くとやっぱ全然安定度違います。トントントンで落ち着かせる。浮いた瞬間に落ち着くってことが大事なんですよ。おおみたいな、深い球って難しいですよね。詰まりやすいですよね。おお詰まっちゃう。スマッシュしようしてます詰まっちゃうって方結構多いんですけど、この時ですね、こういう時は瞬時に超えてきた時はそのままで足をパッと動かしてください。これ大事です。足がやっぱパッと動いて空間作ってパンってやらないとダメです。で足を蹴って動かして空間作ってパンって打たないと打てないです。打てない方はやっぱこう浮いてきたけど高くて深いは打てないじゃなくて、足を蹴って動かして空間作ってパンって打たないと打てないです。こう浮いてくるときに浅い球が浮いてくるときがありますよね。浅く浮いてくるとき、浅く浮いてくるときは浅く浮いてきた球はやっぱこうもったいないって感じになっちゃうんですけど、この時に大事なのは足を踏み込んでから叩く。これめっちゃ大事です。これ私もよくやっちゃうんですけど、踏み込みが足りないとミスります。踏み込みないとミスる。でも踏み込みやって入るとこうやって安定度が全然違います。こうやってきて足踏み込ませる。これめっちゃ大事。この踏み込みがここまで前に行けば行くほど浅い球は入りやすいです。ただ踏み込みが甘い遅いとか、私も遅くなっちゃってる、練習してないと甘くなっちゃうので、踏み込みが甘いと遠いのででもなので浮いてきた瞬間に体験こう踏み込みだから、これやっぱ
浅い球を打つって結構やっぱ足大事です。こうやってほら足大事、踏み込んで、でちゃんとボールのこうちゃんと頂点ぐらい、ボールの浅いんで一番高いところで落ち着いてスマッシュ、これを急がないようにダランってやらないように落ち着いてパンってやる。踏み込みないとミスる。でも踏み込みやって入るとこうやって安定度が全然違います。踏み込ませる、これめっちゃ大事。次はですね、浮いてきたボールが下回転が入ってたりすることって多いですよね。下回転カットが浮いてきたりとか、あとはつっつきが浮いてきたり、これって浮いてきているけど厳密に言うとちょっと下回転入ってるから、打った時にせっかくこう効いてたのにミスっちゃって、浮いてきて打ったのに落ちたっていう方ですね。おすすめが浮いた時、カット打ちとかでよく浮いた時に助かっているのが、当たる瞬間にここを速くするように意識してください。そうするとここのスイングが速くなるので、相手の下回転をこうやって優しく振ると下回転があったらこうなります、落ちます。でも当たる瞬間ちょっとこう速く、こうじゃないですよ、こうスイングを大きくするんじゃなくて、当たる瞬間をちょっと速くする、力を抜いて当たる瞬間を速くするっていう感じでやると、そうするとちょっと多少切れた下回転もこうやってここの速さでスイングで上書きできます。ちょっと皆さんやってみてください。っていうのをでより慎重になればなるほど、そーっとやればやるほどミスります。なのでそーっとやればやるほどミスる、悪循環ですよ。入れにこうすればするほどより落ちる。なのでそういう浮いてきた球ほど力抜いといて、当たる瞬間だけ早くってやるとパンと入るようになる。この力を強く速くすればいいスマッシュが打てます。超高い、もう本当にクソ高い球はやっぱ足使って、で頂点無理なんで落ちたところで叩く。速いところは超高い球は無理なんで難しいんで、なので超高い球が来た時はもうさっき足こうやってでできるだけ頂点も落ちたところで叩く。これも落ち着くってことが大事になります。本当にめっちゃ高いのは頂点取れないですけど、ただ基本的な大体のロビングに浮いた球に対しては頂点ぐらいまでどれだけ待てるかですね。一番いいのはフットワーク練習してる中に、こうやってフットワークしてる中に急に浮いたのを混ぜるとかですね。低いロングってたまに浮いた球、ルールにないやつですね。練習メニューのルールにない浮いた球を入れるんですよね。そうやって裏切りの打球をやることで、裏切り打球練習っていうんですけど、それがあるとすごく上手くなりやすいです。これ上級名門クラブがみんなやってます。でロビングがやっぱ曲がってきたりとかスルやっぱこうやって浮いてきた球が曲がってきたり、いろんなコースに来る、回転も入ってたりするって言っても、今の打ち方、今の足の運び方、今の対処の仕方、今の心の落ち着き方をすればスマッシュが格段に入りやすくなります。ということでぜひ参考にしていただければ嬉しいです。ありがとうございました。いいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。ありがとうございました。